美味しく食べて痩せる低糖質の食材をお伝えしていきます。この動画をご覧いただきますと、ダイエットの敵、糖質を抑えながらですね、そしてしっかりと痩せるために必要なタンパク質まで摂れてしまうという食材をあなたにお伝えしてまいります。そのことで美味しく食べながら綺麗に痩せることができるんですよ。それでは早速本題に入ってまいりましょう。痩せるためのポイントは、いかに太る元の糖質を抑えつつ、痩せるために必要な栄養素のタンパク質がしっかり摂れるかって、もうここにかかっているんですよね。その理由は、まずその太る元、糖質を摂ってしまうと、溜め込んでしまった脂肪をいつまでたっても燃やす必要がなくなってしまうからなんですよね。例えば溜め込んでしまったその脂肪を燃やすためには、いいですか、ここ大事ですよ、糖質がどんどん入ってきてしまうと、体の中でですね、一番最初にエネルギーとして使うのは糖質なんです。糖質をエネルギー源として使うわけですから、いつまでたっても溜め込んだ脂肪を使おうとはですね、体はなってくれないわけなんですよね。もう絶対嫌だって、もうこの溜まったものを使わないもんって、溜めてね、来た貯金みたいなものです。わざわざお金が入ってくるのに貯金使わないですよね、崩さない。それと同じですから、まずはその入ってくるものをいかに抑えるかで、ようやく貯めてたものをじゃあ使おうかなっていう形で体も変わってくるわけですよね。なのでポイントは、いかに糖質を抑えていくかということと、それだけではね足りないんですよ。やはり痩せるためにはタンパク質が必要なんですよね。なぜかというと、タンパク質がないとすぐにお腹が空いてしまったりですね、またその食欲をこう抑えることができなくなってしまうという、その悪循環になりますし、また筋肉の材料ですから代謝が落ちてしまって、いつまでたってもその痩せ体質になることができないです。でもちろん私、別動画でお伝えしてます通り、ベースは腸内環境が整っている、食事をされていることなんですけれども、今回は特にこの糖質とタンパク質にポイントを当てて、あなたにお伝えしていきたいと思います。ではここから、どうせ選ぶならですね、同じようなその食材の中で、種類がありますよね。お肉なら牛肉、鶏肉、豚肉とか、どうせ取るならこの食材を選ぶと、低糖質でしかも高タンパク質なので、しっかりとその太る元を抑えつつ、痩せるために必要なタンパク質が取れますよっていう、その食材をですね、具体的にあなたにお伝えしていきたいと思います。こちらの表を見てくださいね。今お伝えした低糖質でプラス高タンパク質の食材なんですよ。で、今回のテーマはもうお魚に絞らせていただいてます。あなたがお魚を選ぶ時のポイントとして、ぜひこの条件をクリアしたものをどうせだったら選んでいただきたい。せっかく召し上がるならですね、ここが高糖質で低タンパクだと良くないわけです。なのでちょっと一つずつチェックしていきましょうね。まずお魚といってもいろいろありますよね。その中で白身魚をもし選びたいとき、白身のお魚のときは鮭です。鮭は糖質が、こちら全部数値は 100g あたりなんですけれども、0.1g しか入っていません。低いんですよね。なのにタンパク質は 22g も入っています。なのでいろんなお魚、白身魚あるんですけれども、選ぶなら鮭が私からは一押しです。では次、今度その白身魚ばっかり飽きるじゃないですか、青魚も食べようかなって。青魚は特に EPA とか DHA というそのオメガ系の成分がもういっぱい入ってますから、やはり腸内環境が整っても、ものすごくやっぱり痩せるダイエット食になってくるんですよね。その時に青魚といってもいろいろありますよね。その中で一押しはアジです。アジは 100g あたり糖質がたったの 0.1g、 同じですよね。そしてタンパク質が 21g 取れてしまいます。なので鮭と比べたらちょっとタンパク質落ちますけれども、アジも優等生ですから、ぜひ青魚系を召し上がるときはアジおすすめになります。ではどんどんいきますよ。次ね、赤身魚ですね。やっぱ赤身も食べたいですよね。赤身のときはもうマグロです。マグロも糖質がたったの 0.1g、 そして鮭と同じタンパク質が豊富で 22g 取れます。では次です。
まあ、そのお魚もねいいんですけども、まあ、貝とか甲殻類、クルミもですね、やっぱバランスよく取っていただきたいんですよね。その時に貝類の中で一押しはアサリです。アサリは糖質がお魚と比べたらですね 100g あたり 0.4g 入ってますけれども、アサリのタンパク質が 6g なので、やっぱりこういったタンパク質量というのは肉やこのお魚がですね豊富になります。他にもいろいろタンパク質の食事っていっぱいね、あのお豆腐系だとか卵とかあると思うんですけども、やっぱりタンパク質量のその多く含まれているのはお肉や魚がやはりね一番なんですよね。で最後エビです。エビはね優等生です。なんと糖質はゼロです。ゼロなんですよ、実はゼロなんです。そしてタンパク質も豊富で、なんと鮭と同じ 22g なんですね。以上ご紹介いたしました、低糖質で高タンパクなこのお魚類ですよね、魚介類をあなたも日頃からですね上手にバランスよくとっていただいて、太る元の糖質を抑えながらしっかりタンパク質をとっていただいて、美味しく食べながら綺麗に痩せていっていただきたいと思います。ではこの動画のまとめです。痩せるポイントはいかに糖質を抑えつつタンパク質をしっかりとるか、そしてそのベースは腸内環境が整っていることでしたね。ぜひ今までお伝えしましたこの食材をバランスよく上手に日頃のお食事に取り入れながら美味しく食べて痩せていっていただきたいと思います。さあいかがだったでしょうか。このチャンネルではこのような様々な腸活法をお伝えしております。そのことで心も体も元気いっぱいという方を世の中にたくさん増やしていきたいという思いで発信しております。私毎日発信しておりますので、ぜひお聞き逃しのないようにこちら詳細欄に LINE のリンクを貼っております。ご登録いただきますと私からの動画レターが毎日あなたのものに届きます。ぜひご活用ください。そしてこの動画役に立ったと思っていただけましたら、ぜひ高評価ボタンとチャンネル登録していただきまして、どんどんご参加くださいね。それでは最後までご視聴していただきましてありがとうございました。